그놈은 건들지 마라. 내가 직접 처리한다. 오마이 한중키. 난데 오마이가 ここに? 그사. 소코도케! 잡아라!
형님, 아기를 빼앗았으니 이제 그만 가시죠. 키리우사, 아나타와 이런 형태로 再会したくはなかった。 오늘은 これで 失礼します。 ユータ、兄貴、ハルトはどうなった？それが俺も途中ではぐれちまったんで、ハルトのことは頭が連れて逃げてます。うまく連中を振り切っててくれればいいんすけど。どうなったかわからねえってことか。ええ、でも組の事務所で待ってれば連絡があると思います。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。兄貴、兄貴、俺のこと怒ってますよね、はるかさんのこと。おお、兄貴、やっぱりこちらでしたか。南雲、ハルト。堪忍してください。さっきの連中に奪われてしもうたんじゃ。なんだと。あいつら坊ちゃんを奪った後、船に乗り込みよった。船って、それじゃ追いかけらんないじゃないですか。なんで曽我にすぐに諦めるんじゃ。踊れはあの子が土下になってもええんか。いいわけないでしょう。けど俺はもうさっきから頭ん中ぐちゃぐちゃで、急にハルトが俺の子供とか、中国マフィアのボスが親だったとか、マジでわけわかんねえよ。しっかりせんかバカだれ。今はイーノのやつに船を用意させておけ。あいつは漁協の連中も捜査に手貸すじゃろう言うとったで。さらわれたんはあのハルカさんの赤ん坊じゃけ。兄貴、聞いての通りじゃ。船まで案内しますけ。おやすさんたちも向かっとります。はよ。ああ。おい、何しとるんじゃ。ユータ何しとるんじゃ。ユータ踊れ。ふぬけとる場合か。ユータ、こんなガキ。あ、兄貴。誰よりこいつにムカついてるのはこの俺だ、ナグモ。ユータ、俺が今何に一番怒ってるのか分かるか。お前がハルカとやったことでも、
それを隠していたことでもねえぞ。じゃあ何なんすか。これまでのお前なら目の前で赤ん坊をさらわれりゃ一問にもなく助けてって立ち上がったはずだ。南雲たちのようにな。なのに今お前が立ち上がれない理由は何だ。自分にマフィアの血が流れてるからか。それともお前のその血をハルトも引いているからか。だがどっちにしたって同じことだ。そんなくだらねえもんに惑わされてるんじゃねえ。誰の血を引いてるかで生き方を変えるな。誰の血を引いているかで人を見るな。それができねえようじゃお前も結局ローと何も変わりはしねえぞ。俺は命に変えてもハルトを取り戻す。お前はそこで指くわえて見てりゃいい。だが、そん時は二度と俺の前に面は見せんな。わしが言いたいこと、兄貴が全部言うてくれたわ。兄貴、いいのが船を出しとるはずじゃ。
兄ちゃん。お前はわしの落ち着けがなくてね。この死にさらせ。しばらく寝てろ。いらっしゃいませ。気に入ったぜ。さ、行くか。ありがとうございました。おい、こっちじゃ。もう全員揃っとるで。早く来い。じゃあいつでも出れるで、ナギモ。待ってくれ。あ？俺も連れてってください。お願いします。ユウタ、俺はあいつを助けてやりてえんです。なのに俺はあいつがさらわれて今どうなっちまうかわからねえって時に余計なことばっか考えてた。俺はハルトのおむつ何回も変えたんすよ。うんこもションベンも何度も引っ掛けられた。でも帰りゃその度にあいつは笑ってくれたんです。俺はもっともっとハルトの笑ってるとこを見たいです。ハルトは俺の子なんです。だから俺も一緒に行かせてください。当たり前じゃ。早う乗れや、このバカだれ。ええじゃろ、兄貴。バカ野郎、野暮なこと聞くんじゃねえ。
がりました。どうも、本に来ますわ。漁協の仲間が怪しい船を見たそうじゃ。間違いないで、赤ん坊はそいつらがさらってったんじゃろう。そいつらどこに向かったんじゃ。造船所が沖に浮かべとる資材があるじゃろう。どうやらそこに紛れとったらしいで。資材に紛れてった、どういうことだ。まあ見たらわかりますわ。確かに船ごと身を隠すにはもってこいの場所かもしれん。そういや、舛添はどうした。神社で襲われた時逃げたきりですわ。ほっとけえんじゃあのけど、おやさんもあんなんかくまう必要ないじゃろうが。まあそう言うなよ高平。しかし坊ちゃんさらってった連中は何者なんじゃ。のう兄貴。あいつらは人号派だ。連中の中に半純義がいた、間違いない。あいつが広島に。誰がさらったにしても黒幕は岩見常夫だろう。親分、俺にはまだよくわからないことがあります。なんだ。この尾道と西洋会とのつながりです。ん？雄太はガキの頃からこの尾道にいたって話でした。舛添へ携わって兵配つの二人も昨日今日尾道に潜り込んできたわけじゃない。西洋会と尾道の間にはずっと前から何か因縁があったはずです。さすがだね。けど因縁はあんたが思ってるよりもずっと古い。うちのクルス会長と西洋会との付き合いは戦前からあったらしいね。戦前言うたら70年以上前じゃ。会長はともかく老はそこまで年いっとらんじゃ。おう、だからその頃の西洋会の頭は老の先代だよ。で、戦争で一旦切れていた付き合いがまた始まったのが30年ぐらい前だな。西洋会は老に代替わりしてた。30年前。その時二つの組織をつないだのがさ、ヘイハイツの密航ビジネスだよ。え？ヘイハイツってのは戸籍のない中国人の子供たちだ。ロアはその子たちを尾道に密航させてよ。クルス会長がその受け入れを頼まれてさ。しかも会長はそのヘイハイツの子供たちに闇で日本人の戸籍を作ってやってさ。ざっと1万人ぐらいの子がそうやって日の目を見ることができたんだ。俺も若い頃はその事業を手伝ってたよ。おやさんも？そがわなこと初耳ですわ。お前に言ってねえことなんかまだ山ほどあんだから。親分、その兵配図の件にはクルス会長の息子岩見常夫も絡んでいたんですか。ん？ああ、常夫もローと話す機会はあったろうな。そうか。それが尾道と西洋会を結ぶ因縁だったってことか。その因縁じゃったらもう一つあるじゃろうが、兄貴。ん？これ、アジア街でローが中国語でつぶやいとった尾道の秘密いうやつじゃ。毕竟那伟大的土地深藏着不能被人知道的秘密。何だそれ、聞いたことねえな。いや、わしそれ少し心当たりありますわ。何なら。クルス会長がやたら政治家に顔が利くっちゅう話なんですけど、地元の政治家だけとちゃいます。そのもっと上の連中、昭和のフィクサーいう日本の黒幕とも太くつながっとるっちゅうんじゃ。それが会長がなんや説明のつかん力を持っとるおかげじゃろうって。尾道の秘密っちゅうのはそのことなんじゃ。
なんじゃその昭和のフィクサーっちゅうのは。もしかして大道寺実るすか。大道寺、おう、確かそんな名前のはずじゃ。よう知っとったの。前にテレビでやってたのを見たんで。戦後なんか事件があるととりあえず何でもそいつのせいだって言われた嫌われ者のじいさんですが、陰で日本の政治を操っとるっちゅって、オイルショックもバブル崩壊も全部そのフィクサーの陰謀なんですわ。くだらんよた言いよって、どうせ踊れの話はまたどっかの雑誌ネタじゃろうが。おお、見えてきたで、あそこじゃ。兄貴、あれは造船に使う資材じゃ。わざわざ陸にでっかいの積んどくより広い海で浮かべとく方が移動やらなんやらで便利なんじゃ。あそこにハルトが。